皆さん、こんにちは。キルステン・ワトソンさんは、メジャーリーグのドジャースに移籍した大谷翔平選手の取材をきっかけに、日本でも大きな注目を集めている美人レポーターです。アメリカの名門校であるコロンビア大学を卒業し、さらに同大の大学院でジャーナリズムの修士号を取得するなど、学業においても非常に優秀な成績を収めています。コロンビア大学は、IB リーグと呼ばれる最高学府の一つであり、世界的にもトップクラスの教育機関として知られています。そのような超エリート校で学び、修士号まで取得しているというのは、キルステンさんの知的レベルの高さを物語っていると言えるでしょう。また、在学中の成績だけでなく、課外活動においても非凡な才能を発揮していました。特に注目すべきは、バレーボール選手としての活躍です。キルステンさんは、NCAA のディビジョン1というトップカテゴリーに所属するチームの一員として、全米レベルの舞台で競技に打ち込んでいました。ディビジョン1は、アメリカ大学スポーツの最高峰であり、プロリーグへの登竜門としても知られています。そのようなハイレベルな環境で鍛えられたキルステンさんの運動能力は、相当なものだったはずです。185cmという長身を生かし、パワフルなスパイクを武器に、チームの勝利に大きく貢献していたことでしょう。コートの上では、まさに大女神の名にふさわしい活躍を見せていたに違いありません。キルステンさんのプレーを目の当たりにした観客は、その迫力と美しさに圧倒されたことでしょう。バレーボールで鍛え上げられた抜群の身体能力は、現在のレポーター活動にも大いに役立っているようです。選手へのインタビューでは、長身を生かしてプレイヤーと同じ目線に立ち、対等な立場で話を引き出すことができます。また、試合のハイライトシーンなどを実況する際にも、自らのプレー経験を踏まえた、より深い洞察を提供できるのではないでしょうか。アスリートとしてのキャリアは、キルステンさんにとって、かけがえのない財産となっているに違いありません。さらに特筆すべきは、2020年に開催されたミス・フロリダ大会での活躍です。キルステンさんは、この大会で見事に準優勝に輝きました。また、同時にトップモデル賞も受賞するという快挙を成し遂げています。ミス・フロリダ大会は、アメリカを代表する州レベルのミスコンテストであり、州内の美女が一堂に会する、非常に権威のある大会です。その中で、準優勝とトップモデル賞のダブル受賞を果たすというのは、並大抵のことではありません。185cmという高身長を生かした、堂々としたウォーキングとスタイルの良さが、審査員の目を引きつけたのでしょう。また、ミスコンテストでは、容姿だけでなく、知性やコミュニケーション能力なども重要な審査ポイントとなります。準優勝という結果は、キルステンさんの美しさが、内面からも輝いていることの証明といえます。ミス・フロリダ大会での経験は、キルステンさんに大きな自信をもたらしたことでしょう。自らの美しさとポテンシャルを再確認し、新たな目標に向かって突き進むための原動力になったに違いありません。この経験があったからこそ、現在のようなレポーターとしての活躍があるのかもしれません。現在、キルステンさんはスポーツネット LA のレポーターとして活躍しています。MLB のドジャースを中心に、NBA、NFL など様々なスポーツの取材を担当しており、その活躍ぶりが大きな注目を集めています。中でも話題となっているのが、大谷翔平選手へのインタビューです。キルステンさんの身長は 185cm。一方、大谷選手は 193cm と、MLB の中でも屈指の長身選手です。しかし、キルステンさんが大谷選手の隣に立つと、その身長差はほとんど感じられません。むしろ、二人が並んだ姿は、まるでモデルとプロアスリートのような、絵になるツーショットなのです。そんなキルステンさんは、隣の美女という愛称で呼ばれ、大谷選手とのツーショット写真が SNS を賑わせています。インタビューの際には、流暢な英語で大谷選手に鋭い質問を投げかけ、時にはユーモアを交えながら、選手の本音を引き出すことにも成功しています。その手腕は、ベテランのレポーターにも引けを取らないほどの高いレベルにあると言えるでしょう。大谷選手だけでなく、ドジャースの他の選手へのインタビューでも、キルステンさんの才能が遺憾なく発揮されています。選手との信頼関係を築き、チームの雰囲気を肌で感じ取りながら、
臨場感あふれるレポートを届けてくれます。そのレポートを通じて私たちファンは選手の生の声や表情、試合の熱気をよりリアルに感じることができるのです。キルステンさんはレポーターとしての仕事だけでなく選手やファンとの交流も大切にしているようです。ドジャースの外野手ムーキー・ベッツ選手とのダッシュ対決はその一例と言えるでしょう。185cmのキルステンさんに対しベッツ選手の身長はわずか 183cm。 しかし MLB 屈指の俊足を誇るベッツ選手に挑むというのはなかなか勇気のいる行為です。結果はキルステンさんの勝利。しかし後に彼女が大きなフライングをしていたことが判明しました。それでもユーモアたっぷりに対決を楽しむキルステンさんの姿は場内を大いに沸かせたといいます。こうしたエピソードからはキルステンさんのチャーミングな人柄が伝わってきます。真面目で知的なイメージとのギャップが彼女の魅力をさらに引き立てているのかもしれません。またキルステンさんは MLB だけでなく他のスポーツの取材でも積極的に活動しています。 NBA のロサンゼルス・レイカーズや NFL のロサンゼルス・ラムズなど LA を本拠地とするチームを中心に選手やコーチへのインタビューを数多くこなしています。バスケットボールやアメリカンフットボールについてもその知識の深さには定評があります。特に NBA のレブロン・ジェームズ選手とは良好な関係を築いているようです。キング・ジェームズの異名を持つ NBA 切手のスーパースターとも対等に渡り合えるキルステンさん、その姿は多くのファンを魅了してやみません。 NFL ではラムズが2022年のスーパーボウルで優勝した際の感動的なインタビューが記憶に新しいところです。優勝の喜びに浸る選手たちの姿をキルステンさんのレポートを通じて味わえたのはファンにとって忘れられない思い出となったことでしょう。スポーツの魅力を選手の言葉と表情を通して伝えてくれるキルステンさん、彼女の活躍なくして LA スポーツシーンを語ることはできません。今後も様々な舞台で彼女の才能が花開くことを心から期待したいと思います。さてここからはキルステンさんの新たな挑戦についてお話ししましょう。現在彼女は日本語の習得にも意欲的に取り組んでいるそうです。大谷選手をはじめとする日本人選手とのコミュニケーションをさらに深めるため日本語の勉強を始めたと語っています。メジャーリーグで活躍する日本人選手が増えている中、彼らの言葉を直接聞き理解することはレポーターとして非常に重要なスキルと言えます。キルステンさんはスプリングトレーニングが終わる頃には簡単な日本語の文章なら話せるようになることを目標に掲げています。翔平からでも吉野部からでも一平からでも日本語で話しかけられたら嬉しいわと意欲を見せています。異文化理解と自己成長に向けたこのような前向きな姿勢は多くの人に良い刺激を与えてくれることでしょう。日本のファンにとってもキルステンさんの日本語習得は大変喜ばしいニュースと言えます。大谷選手らの活躍を彼女の日本語インタビューを通じてより深く知ることができるようになるのが楽しみです。選手の言葉の背景にある思いまで丁寧に汲み取ってくれるレポートが聞けるかもしれません。またキルステンさん自身が日本文化に触れ理解を深めていく過程も私たちにとって興味深いものになりそうです。彼女の感性を通して日本の魅力が新たな角度から照らし出されるかもしれません。そんな文化交流の架け橋となってくれることにも大いに期待が持てます。キルステンさんの日本語習得は単なる語学学習の話ではありません。それは異文化へのリスペクトと自らを高めていこうとする姿勢の表れなのです。そのような彼女の姿勢は私たち日本のファンの心をも動かずにはいられません。日本のファンのためにももっと日本語を話せるようになりたいというキルステンさんの言葉には彼女の誠実な人柄が表れています。今後キルステンさんの日本語力がどこまで上達していくのか、そしてそれが取材にどのように生かされていくのか、それは私たちにとっても大きな楽しみの一つとなるでしょう。彼女の成長を温かく見守りながら日本と MLB を結ぶ新たな絆の誕生を心待ちにしたいと思います。それでは今回の動画はここまでとなります。最後までご視聴いただき
ありがとうございました。また次回お会いしましょう。